用意ドン。はい。なんか途中で聞きたいことがあったら言ってください。答えられる範囲で答えます。ないですか？質問？今、質問じゃないけど、あと今4分。15分？違うよ。今4分。あ、4分。いや、いくらなんだろう。15分じゃ下ろせないです。確かに自分30分挑戦はしたんですけど、15分とは多分いけないと思うんですよね。
レクターチェアじゃない脚立かなんかあって、それに乗っかってやった方が楽かもね。まあ30分で乗せるときに何分か乗せてからか滑るからポジション直す。いや、大丈夫。俺の方がやりづらいなと思って。本当に好きなんですけど、このXLT一番好きですね。いやー、力なくなった。悲しい。わーよ。片手だよ。30分なんて言わなきゃな。やばいっす。星です。指が動かなくなってきました。今、9分。早いよ、早い。残念です。3番が焼けてます。多分これオイルホースとかね、抜けたんじゃないかな。
んだけっていうと排気バルブとクランクはダメですね。あれをあと抜ける。あとね、蜂の巣抜いてないよこれ。よいしょ。あれ、ほら蜂の巣。これは抜きましょう。それ抜かないとダメなんだ。抜かないとあれです。排気のカス、やっぱずっとなんで定期的に交換するか、抜いてアタッチメントがあるんで、それを取り付けた方が抜けがいいですね。ホーストは別で吸気のところにリボンって蜂の巣があるんですよ。それを抜くと吸気抵抗がなくなるんで、非常に回転もスムーズに上がるし、その吸気抵抗で馬力をもらってるっていうのもありますけど、これは近い。あれ持ってたかな。ここをみんな忘れます。脱着、この下ね、排気。取り外すときも取り付けるときもみんな、取り付けのとき忘れるとマシン沈みますね。あとでシールテープとかあと何分？今13分。13分。14分45秒で切ろうか。了解。